こんにちは。今回ご紹介するのはこちらの未来から選ばれる働き方ということで、これからの未来がどのような時代になっていくのかということを、様々な方向から、例えばロボットということですとか人工知能というところから、どういう世の中になっていくのかというところから始まり、そしてではその中でどのように人として働いていけばいいのかということが書かれています。でその中で非常にこの本のポイントの一つなのかなと感じたのは、コネクティングインテリジェンスという考え方がありまして、これはもう人と人がつながることによって新たなものを生み出していくというような考え方が提唱されていました。で未来から選ばれる働き方というものには3つの勇気が必要だというようなところで、この何もないところから新しいものを作り上げていくというようなところの3つの勇気というものが紹介されています。そしてさらにこれからのじゃあ正社員ですとか契約社員、そういう社員としての働き方、そういうところにも踏み込んだ非常に薄くて読みやすいにもかかわらず、さまざまな知見で非常に内容の深い内容の多い一冊だったと感じました。必読だと思いますので、ぜひ読んでみてください。以上です。